何なりとお聞きくださいまし。新たな地でまだ見ぬ美食を皆様で見つけましょう。いわゆるジャンクフードを時々食してみたくなります。ランファ様からは目が離せません。動物は皆大好きですが、一番はワンワンです。お父様でございます。主様にお聞かせする子守歌です。スズメ様とは同じ従者同士、気が合いますね。ニードルクリーパーの薬膳鍋が美味ですよ。アメス様から特選を受けたところ、ご用件がただ声が聞きたかっただけとのことでした。これからもずっと主様のお供をさせてくださいまし。私の思い伝わりましたか、主様。それに飾り付けは、皆様、私のためにこのような、なんとお礼を申し上げれば。私たちはみんな同じ食卓を囲む家族なんだから、大事な家族の特別な日をお祝いするのは当然のことよ。改めてお誕生日おめでとう、コッコロさん。シェフィー様、ペコリーヌ様にキャル様、それに主様も、本当に本当にありがとうございます。皆様と一緒に今日という日をこのような形で迎えられて、私は本当に果報者でございますね。こうして皆様と一緒に絵を描くというのもまた楽しいものでございますね。そうね、慣れないせいもあって緊張しちゃうけど、コッコロさんやみんなが一緒だと落ち着いて楽しくやれる気がするわ。一人よりみんなの方が落ち着いて楽しく過ごせる。私たちが囲む食卓と一緒ってことかしらね。ケルちゃんの言う通りです。やばいですね。本当に皆様と美食殿の仲間でいられて幸せです。さて、一仕事終えた後は美味しいご飯にいたしましょう。主様、私などのためにこのような素晴らしい会を開いてくださりありがとうございます。主様のおそばで従者としてお仕えする、それだけで幸せだというのに、私は果報者でございますね。このケーキも主様がお作りに。包丁で怪我をしませんでしたか？火を扱う際に火傷などは。ご無事で安心いたしました。ではせっかくですし、ケーキをいただきましょうか。主様はお座りになってください。私が準備いたします。たとえ私の誕生日であろうと、主様のお世話をすることは誰にもお譲りできませんから。
では主様、お口を開けてくださいませ。